青春ヒロインに大きなリボンはマストアイテム、王道ワンピースで勝負する坂口珠美。おい山下、だよ楽屋とテレビの顔が違うんだよ。壁に向かって鬱憤を叫んだり、意味わからなくて闇が深いんだよ。家族？あ、お兄ちゃんおかえり。かわいい。あら、かわいい。友達来てるの。クラスメイトのたまみちゃん。こんにちは、お邪魔してます。お兄さん素敵だね。いやだ。ちょっと何ニヤニヤしてるの。いいよ。かわいい。たまちゃん超かわいい。もうお兄ちゃんこっち向いて。私のお兄ちゃんなんだからね。かわいい。いざカメラ来たら、うん、壺に入ってしまって。何？壺に入った？うん、笑いがこらえきれなくて、うん、10回ぐらい NG しちゃった。ちょっと邪魔しちゃったんじゃないの？そう、だから本当にお時間取らせてすいませんでした。そのお時間を取らせた NG シーンがこちら。あ、お兄ちゃんおかえり。友達来てるの。クラスメイトのたまみちゃん。こんにちは。あ、友達来てるの。あ、友達来てるの。クラスメイトのたまみちゃん。こんにちは。お邪魔した。こんにちは。もう言わないでよ。あ、友達来てるの。クラスメイトのたまみちゃん。壺に入ると永遠に笑いが止まらない坂口でした。坂口さん、いけると思いますか？久保ちゃんなら絶対大丈夫です。何が出ると思いますか？2位じゃダメだよ。あ、もしもし。もしもし。あ、今度のさデートだけどさ、何がしたい？お洋服がみたいな。あ、洋服。あ、いいね。それで、なんかたまみがいつも行けないような高いお洋服が見に行きたい。高い洋服が見たいの？あ、マジで？え、なんでなんでなんでよ。たまみが買えないお洋服をおねだりしてもいい？私はこれまでのことを思い出しているのです。思い出す？そして祈っているのです。坂口がプレゼントを渡したい本命の先輩は誰なのか。あー、いったいった。若様いった。危ない、解散しなくて済みました。いやー、よかったな。やったね。やっぱここは、はい、軍団長。嬉しい。嬉しいな若月。もう本当に嬉しいです。うん、これはもうもっと軍団員をめでていかないとなと。うん、そうね。そうね。はい、でもオフショル協会言ったの。はい、なんかその場しのぎっていうか。その場しのぎ。その場しのぎ。いろいろ傷つけるな。